そうだね。ああ、うんうん。ああ、なんだと。そうだな。賊が輸送部隊を狙ってきたか。敵は大軍、逃げても追いつかれてしまうだろう。ここはなんとか迎撃するしかなさそうだ。よし、うまくいったね。敵のリーダーを奇襲しよう。まさか自分が襲われるとは思っていないはずだよ。わかった。では私がおとりになる。敵の目を引くから、その間に奇襲してくれ。さて、派手に暴れて敵の目を引きつけよう。強そうな敵を何人か倒してみよう。そうすればきっと注意を引けるはずだ。元の世界では異端の存在だったけど、今は鬼を撃つ者とすら仲良くできている。この世界に来た時は絶望したけど、今の状況も悪くないかもしれないな。よし、うまくいったな。責任は果たす。基本だけどすごいこと。ここは一度引くしかないか。少し注意を引きつけて、兵士を多く倒してみようか。よし、うまくいったな。やるな、眩しいじゃねえか。おい、超支流参る。まずい、もっと敵の目を引きつけないと。よし、うまくいった。私こそ真の三国無双だ。あいつは調子に乗り上がってぶちのめしに行くぜ。やらではないが、もっと派手に立ち振る舞っておくか。金や食料を全部奪っちまえ。全て俺たちの思うがままだ。このままではダリウスが。もっと敵の目を引きつけなければ。任せて。俺に勝てると思ってんのか。笑わせるぜ。超
死竜参る。あいつやけに強くねえか。応援に行くぞ。大川はいつも真面目でひたむきだね。みんなに頼られるというのもうなずける。いや、お邪魔するよ。責任を果たす。おのれ、親分の仇だ。よし、うまくいったな。親分がやられた。逃げろ。さあ、敵が混乱しているよ。この超支流参る。隙に輸送部隊を安全なところへ。私こそ真の三国無双だ。超支流参る。君はすごいな。涼しい顔で汝をやってのける。何、君が敵を引きつけてくれたおかげさ。あの状況を打破するとはな。ダリウス、君は信頼すべき鬼だ。いや、王家こそ素晴らしい戦いぶりだったよ。君の世界の鬼に同情してしまうくらいにね。どうかな。そうだね。ああ。